新しいギアを買ってみたんや。ついにね、うん、ついにパイテアワチャンネルもあの実用性を重視しだしたっていう。そう、実用性とコスパ、ちょっと最近それを見るようになってきて。今までな、うん、かわいいだけで買ってたって。そう、高くてもかわいいから買うって言ってたけど、ちょっと最近やっぱなんか不便なことがちょっと見えだして。おいおい、おいおい、こんなんないかなって。実際な、買って使ってみるとな、なんかちょっとっていうことが結構すやねあったんで、はいはい、実用的なギアね。じゃあまず1個目、これ5050ワークショップさんのバケツ、折りたたみ式バケツ。これはあの洗いよけとかまな板とかいろいろ使えるバケツやね。こんなに薄いのにバケツなって、あ、開けていい？開けろよ。逆に開け、何を閉じたまま片っぽんねん。ここに いつ開けんのかなって俺。ここに全部カンペ書いてる。そわそわしてた。あ、開けへんで終わんのかな。ちょっとな、初めて開けるんやけどな。ほら、こんな感じでちっちゃいんよ、これ。うん、で、ここをこうやってね、今流行りのこのポポッと出てくる。じゃあ私ずっとあの洗い物運ぶ時困っとってんけど、これそのままここに入れて洗い桶で使えんのよ。確かにママさんよう落としとったもんな。洗ってくるわーってカシャーン。そう、洗った後はなんとここを押したら水が抜けるっていう。これめっちゃ良くない？しかもここ見て、立つねん、ここで。あ、足ついてんねん。足ついてんねん。これなかなかなくない？足ついてんの。だから水抜いたらすぐこう、あー、もうベアーっと浮いてるから、ビャーっと出てって。よ、いいよな、絶対便利やな。これはちょっと私、買い物したんちゃうかな。これでだって3000ちょいやろ。何本か下げたけど3000。テロップでお願いします。で、2つ目はこちら、オレゴニアンキャンパーのシート。ギアとかを車から下ろすときに直に置いてから運んどったから、後ろがさ、裏がめっちゃ汚れとってん。で、初めてこのシートを買ってみて。これ裏がこの防水になってんねん。だから雨の日とかめっちゃいいなと思って。で、なんか偶然かわからへんけど、この 山の地形のこの柄似てるもんね。そう、これもこの柄たまたまやな。オレゴニアシート、これは絶対もう、これまた使えるやつや。多分もうみんな持ってると思うんだけど。こういうシート、なかなかな、直で置く人おれへんもんな。そう、おらんと思う。これはいいと思うな。いい買い物した。じゃあもう今までさ、そのシートって言ってもこんな黒でこんな可愛い柄なかったやん。なかった。これや思って、私これ多分ラキャンピンさんのやんで見てやんか。あ、そうなん。そう、ラキャンピンさんが使ってたやん。コットンの下に引いたりしてて、それで、何これと思って調べたらオレゴニアンやったから、これもまた3000円台。
またね、ざっどんぶり感じやな。テロップに入れときます。両方3000台やったからちょっとうろ覚えですけど3000台こういうの高いし、こういうの、これはもうお買い得やと思う。買い物したわ。珍しいな。ああ、買い物したら珍しい。そう。ほんでもう一個これね、アノバのマルチイヤーボックスやったっけこれブラックエディションのねやつ。私いつもあの調味料とかそういうのを栄養クーラーにぶち込んどってんやんでもさ取り出すの早いもんな。そう、いつもどこどこめっちゃこうガサガサせなあかんけどこれはさ、こうガバッと開いてこうやって一目瞭然やん。これオジスパヤとかな、あマキシマモとか、蓋見たら大体わかるやん、うん、これにし黒やしそう、これはちょっと調味料ケースはずっと欲しかったんけど、ちょうどいいのがないのよ。ほんまはもうちょっと高くてこれぐらいのが欲しかったよ。そうやな、うん、まだちょっと醤油とか、うん、ごま油とか入れたかったっすもんね、いつも入れたかった。そうだから惜しいねん。これはこれでいいねんけど、またちょうどいいのあったらみんな教えてくださいこれよりももうちょっと高くて幅が広いやつ、何かいいものあったらコメントの方で教えてください。コメントしてください、待ってます。はい、じゃあこの3点ね、またブラックギア増えました。ほんまやブラックや増えましたよ。ほんまやブラックやな。ブラックブラックブラック好きやな、ママさんブラック。いやなんかな、ええやんと思ったやつが黒やねん。だから晴れテーブル反応悪かったけどさ、うん、なんか拡張増えてない拡張されてない、なんかこれさ、フォトキャンプさんのイベントの時にたまたまな、これ見てハイドアウトってババさんに言ったらえってなってこれ欲しかったよな、ババさんは。これ欲しかった、うん、たまたま最後の1個、これはもう良かったね、出会えて。これ出会えて良かった。ずっとソールドアウトやってんな。そう、メルカリも売ってないです。あ、じゃあ総合デパートも売ってないですこれだってあれやもんな、 IGT 入るもんね。そうなんですよ、フラットバーナー。フラットバーナーだからもうソロに持ってこえね。うん、これだけ持ってったやんな。じゃあそう見て、めっちゃ反射してるこのスピナッチの、スピナッチ三昧になってるけど、あ全部スピナッチこのドリアンのメロンフィールドスタイルで先行販売かなって言ってた。限定販売、限定販売ちゃうかな多分、とりあえずは。皆さんフィールドスタイルで狙ってみてはいかがでしょうか。ピンク色の骸骨、名前がちょっとまだ決まってないと思うんだけど、これもフィールドスタイルで販売されるということで、めっちゃいいやんなこれ。かっこいい。これあのこうやって反射するの初めてしたけど、これもかっこいいし、あの光つけた時これがまたかっこいいね。すごい分散されもんな光が、うん、これはもうぜひみんなねお揃いで買ってほしい。一つになれます。ドリアンもなんかピンク色も売るみたいです。ピンク色かわいいよ。あの前さこれにピンクのあのアンバーつけて、うん、つけて やってたやん。あんな感じちゃうか、あれよりもピンクやと思う。楽しみ、ソビナッチの新商品、皆さんすぐ売り切れるから気をつけて発してくださいビルドスタイル多分2日目と1日目分けてると思うけど、数はみんなゲットしてほしいです、スピナッチさん。ということでどうでした今回のお買い物。いや、いい買い物でした。うん、珍しいね、これ見つかっても1万円ちょっと。爆買いママさんにしては珍しくコストを抑えてきましたね。いやでもほんまこういうの欲しかったから、
これからもこういうねいい商品を探していくので、いやもう探さんでもう探さんでいいいいもう十分十分もう十分でしょ。だっていやだって欲しかったやろ。あったら便利やん。あったら便利よ、うん、便利よ。あったら便利や。あったら便利よ。これもあったら便利や。そういうのをこれからも探していきたいと思います。じゃあこの辺で終わりますか。終わっちゃっていいですか。もうないですか。大丈夫ですか。ありません。多分うん。ほんま？ないよな。大丈夫やな。忘れてた。あのニューギアもう一個あって。ありましたね。こちら何やと思いますこれ。なんとろうそくなんですよ。ろうそくいうかもうキャンドルやね。キャンドルもう昨日ちょっと使っちゃってやけどほんでアロマの香りがすごいするねんけど、これが8種類ぐらいかな匂いあって、うん、買うときにめっちゃ迷うっていうやつ。ほぼでもあれっすよね、家用っすよね。そう、家のその置いとくだけで匂いするし、まあ、夜ちょっと寝る前に癒しを求めてつけたりするキャンドルやねんけど、これはもうアウトドアショップの伊藤さんで見つけました。キャンプでも使える。お香よりちょっと優しいんかね。優しい。だからもうリラックス、あの寝る前にこうリラックスしてあの寝れるって感じかな。ハイも出へんしね。そうだから最後のあのいっぱいハイボール飲もうみたいな、なんやかんや言いながらもね、やっぱ幕内ってさちょっとする料理によっては、うんうん、結構臭かったりするやん。そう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 、確かにめっちゃ癒されるねんこの匂い。私はあのラベンダー選んでんけど、これがもうなんか高級スーパーに来たようなっていう感じのろうそく。バリを思い出させる。バリとかな、そっちタイとか思い出したようなこのろうそくの揺らめき。あほんで燃えるときにすごいパチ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 。ああ言ってた。パチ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 。ちょっともういいね。燃えてる音、ほんま音と匂いとこう目で癒される、これ最高じゃないですか。もう一個あの家用に部屋ごとに違う匂い。僕かかんで。これもだって蓋開けたらいい匂いするから。はい、じゃあ皆さん気になったらね、買ってみたい。下手か。買ってみてはいかがでしょうか。買ってみてください。買ってみてください。買わすっていう。どうしても買えと。亀山さんの。あ、亀山さん。そう、亀山さん要チェックです。伊藤さんに行ってみてはいかがでしょうか。ぜひ匂い全部嗅いでみてね、選んでください。はい、ではこれからもねこういう便利グッズあれば紹介したいと思いますので、あればね。はい、ということで今回の動画はここで終わりたいと思います。チャンネル登録グッドボタンよろしくお願いします。エティオチャンネルママでした。バイバイ。Oh.